にちは、マスクでーす。私たち満腹は、ハモネプ2020に、出場させていただいたんですが、ちょっとここではみんなで感想を語り合っていきたいかなと思います。はい、まずは一番最初、何よりも大事なのは出場が決まった時なんですけど、この時どうでした？皆さん前めっちゃ泣いてた。泣いてた、すごい泣いたね。そう、ハモネプ全国大会満腹出場決定しました。え、嘘、本当に？嘘だ、泣いてないんです。泣いてんじゃん。え、嬉しい。ちょっと待って、まだ現実をね、把握できてないんですよ、ね、やばい、私がちょっと何かするごとに泣くね。一個ずつ全部、なんか全部泣いてるんだよ、私多分。だってそりゃ、目だったの、目だったので、泣かせていただきましたけど。でも、その後なんかこう2週間、3週間ぐらい練習時間、ここから怒涛のね、笑顔とかね、最初のハモらんって。一回マジでやばい時あったよね、すごいピリピリしてるね、うん、もうなんか歌えなすぎてピリピリするし、うん、なんかリズムの話になってめっちゃ余計ピリピリするし。ありましたね、そうか、ね、ちょっと不穏だった、なんかさ、次の日の練習めっちゃ良かった、うん、だってその日めっちゃ頑張ってきてくれたもん、成長速度がね、うん、多分どこよりもすごかったんじゃないかなって、うん、いや間違いない、いやマジね、伸びしろで言ったら優勝みたいな。めっちゃ伸びしろ大事、伸びしろ、コンティニューズさんがいるで、まあ2週間頑張って、ほんであれだよね、6月の中旬だっけ、1日目マジで覚えてないっていうか、そう、じゃあなんか覚えてるよ、もちろん覚えてるんだけど、あのこうなんかテンパりすぎて記憶から飛んでる部分が大事、確かにね、緊張したね、そう、なんかとりあえずスタジオに入って、あ、テレビの最初ってこんな感じなんだから始まったら、急激にもうめちゃくちゃ緊張してきて、なんかそのスタッフさんとかがこうめちゃくちゃさ頑張ってあやして、あやしてくれて、あやされてくれて、実はあやされて、あやされてくれてるんだけど、大丈夫大丈夫、逆にもう何回緊張しちゃってるか、7割じゃやだみたいな、9割出したいんだけどみたいな、すごい、そこのだから始まる前だけめっちゃ覚えて、なんかもう歌い始めてからその後も全然覚えてないけど、覚えてない、歌い始める前のこの超緊張してる感じとか、あの2人で映った時めっちゃ緊張したよ、あれ面白かった、最初に放送されてさ、あの歌い始める前みたいなあるじゃん、準備運動とかって、でこうみんながさ、こういうこういう感じなのに、でこう自分だけも一人一人で、こういうなんか立ち入れみたいな。緊張したね。私人生で一番緊張したかもしれない。あの日が。あの暫定一位席、コロナなかったら入れた。ね、行きたかったよね。やりたかった。やりたかった。これやりたかった。それ本当に。でもなんかその決勝決まった時とかさ、なんかさ、わーってなりながら、その暫定一位席から、そう控室に戻る時に、なんかこう密避けるみたいな感じで、その暫定一位席はここにこうアクリル板があって、でだからこう、わーっとはなったけど、あんまこうね、密できなくて、終わってから密しようとしたら、スタッフさんに引き剥がれて。決勝はさ、なんかもう、だいぶ安定してたよね、選手がね。一日終わってね。してなかった。え、でも、あ、してなかったんだ。さ、始まった瞬間緊張して、私が始まった瞬間にバックバックになって、その前まで緊張してなかったのに、そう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 、もう、はい、瞬間、はい、どうぞってなった瞬間に、そう、今までしてなかった緊張が一気に来て、大丈夫かな、うん、私から歌うんですか、入りがまたやらしいな、確かに。なんか私多分さ、そのなんか歌ってるうちにめっちゃ楽しくなってたんだけどさ、みんななんか全然手応え感じてなくて、私めっちゃ楽しかったから楽しかったんだよ、うん、楽しかったんだけど、うん、そう、なんか直前までさ、1日目も2日目も練習するじゃんか、はいはいはい、その時マリーゴールドはその1日目のその練習直前までやってた練習の分が割とちょっとそれ以上ぐらいまでがなんか出せた気がしたの、 105% ぐらい、笑顔はなんかそれまでやってたことがちょっとだけ縮まった感じがしたの、 90% ぐらい。放送聞いてどうだった？いや、放送聞いたらなかったよね、悪くないねって思った、聞くのが怖かった、そうそうそう、え、全然良かった、いや実際良かった、良かったよ、ね、結果良かった、なんか聞いてみるとどうだね、うん、まあいろいろあったけど、そのハモネプ放送終わってさ、その反響とかってみんなどうだった？
私めっちゃエゴサした。マジで？なんかこの1回戦のさマリーゴールドがなんか微妙っていうか何 微妙だったというかその反響的にはあんまりこうなんかまあいいって言ってくれる人もいたけどなんかなんでみたいなのも結構多かったけど、なんかなんでみたいな言ってた人たちがなんか笑顔そう笑顔になったの決勝の方が全然いいじゃんみたいな。全然いいよ。なんか満腹なんかいいじゃんみたいな感じになってたからそれなんて思った。そのなんか生き物係ファンの人にもう笑顔をもうすごい今までのカバーの中で一番素敵でしたとか、そういうもうねファンの人にも認めてもらえるような演奏できたのかなって思えると思う。それは嬉しかったね。ね。はい、ということで、いろんな経験ができたハモネプ2020年だったんですけれども。この度ハモネプ道場で今後私たち満腹がアカペラ初心者の方に向けたレクチャー動画を配信予定です。マユキチのボイパ講座だったりコーラスアレンジについてのレクチャーもします。私マユキチのボイパ講座では私たちがハモネプ応募の時に歌ったスマイリーをお題としてボイパ講座をしていきます。ボイパ講座を見て練習してもらえるとスマイリーのボイパができるようになるといった内容となっております。この動画の最後にお手本となるスマイリーを載せますので、それを見ながら今後のボイパ講座を楽しんでいただけたらと思います。実際でボイパを始めたいという方には特に見てもらいたい内容となっておりますので、ぜひ皆さん見てください。ということで、マックでした。せーの、バイバイ。Subscribe.